はい、こんにちは。 1,2,3 でゲームが変わる、くたらぎめぐみでございます。2018年9月19日3時半でございます。ちょうど30分前に入ってきた緊急速報です。プレイステーションクラシック発売決定、イエーイ、たまらん。ファミコンミニ、スーファミミニ、ファミコンミニジャンプバージョン、ネオジオミニに続く、プレステミニとも言うべき、プレイステーションクラシック発売決定。しかも発売日が憎いね。憎い憎い。日本、北米、欧州。9980円税抜き。2018年12月3日発売決定。つまり全世界の1,2,3に発売です。いや、憎いことするわ。94年ですか ?94 年の12月3日にプレイステーション出てるんですよ。その時の CM が1,2,3でゲームが変わるっていうすごいセンスのあるソニーらしい CM だったわけですよ。それで今2018年現在、1,2,3でゲーム変えました。プレイステーション変えました。憎すぎる。94年だったと思うから、24年ぶり。ごめん、私2018-1994ができない。24年ぶりですね。24年ぶり。年取ったな。24年前の私はまだまだ若かった。で、全20タイトルになるらしいんですけれども、今現在発表されているのは5タイトル。リッジレーサー4。プレステといえば、リッジレーサーです。リッジレーサー。プレステといえば、リッジレーサー。発売日にリッジレーサーを買う。で、プレステのね、バカッつって円盤出して、リッジレーサーのソフト出して、お好みの CD を入れてね、入れると、もうゲームデータ、ラムの中に入ってるから、もうそのまんま CD を再生しながらリッジレーサーを楽しめるっていうね、ありましたね。当時はね、ちょうどマクロス7流行ってましたね。つまりマクロス7がオンエアされていた時期なので、レッツゴー突き抜けようぜってやってましたよ。私懐かしいですね、リッジレーサー。そしてワイルドアームズ、これ1でしょうね。ワイルドアームズ、ベッペレッペレー、ベッペレッペレー、ベッペレッペレー、レーレッテレー、レンデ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 レンクラウド、この5本決定、残り15個なんだ。あー、残り15個。アークザラットだろうな。アークザラットでしょ。アークザラット外せないでしょ。なんだろうね、あとなんだ、パラッパラッパ外せないでしょ。
まあサガフロンティアでも欲しいかね、どうしますかね、まあ、有名タイトルね、いろいろありますから、いろいろありますからね。エネミー、それ、そう違った、あれなんか記憶が、世界線が、まあ鉄拳もね、鉄拳3入ってますので、鉄拳とリッジレーサーっていうのは非常にやっぱ大事です。これ入れてくんないと、セガサターンミニが今後来た時に、最初にセガサターンとプレイステーションが、覇権争い、シェア争いしたんですね。任天堂はまだ出してません、スーパーファミコンでしたから。あとその1年後、2年後ぐらいかな、264をぶっこんでくるんですけど、そこまではここの先行争いだったんで、片やセガサターンにはデイトーナーレッツゴーアウェイ、非常に優秀なカーレースゲームがいっぱいありました。それに対抗するべくリッチレーサーで、向こうはこれがやっぱ出会ってバージョン湧いた、それに対抗すべく鉄拳、まあ厳密に言うと鉄拳より先に東神殿あるんですけれども、だけれどもまあね、東神殿自体はもう終わってしまったコンテンツだし、まあインパクトとしては鉄拳なのかな。東神殿入れてほしいですね、やっぱり東神殿初期の。アクアノートの休日欲しいな、太陽の尻尾も欲しい、いやー欲しい欲しい、いやあれ欲しい、アンジェリーク、アンジェリーク欲しいね、いや欲しいのいっぱいあるな、そう考えるとやばいな。いやツインビーヤッホ入れようよ、ヤッホヤッホ入れよう、対戦パズル玉とかさ、ときめきメモリアル2、ときめも2入れなかった、何入れんの俺、好きとか嫌いとか最初に言い出したのは私なのかしら、駆け抜けてゆく、駆け抜けてゆく私の Hey メモリアル、ペッペレーレッペレーペッペレーレッペレー、今日の鏡の前で Hey 髪を溶かして Hey青春が、私の青春が爆発してしまう パッと思い出せないけどさ、これあと15個何入んのよ、何入んのよ。そうですね、まあ鉄拳リッチ必要で、 FF7 インターナショナル版ですね、 FF7 も絶対必要です。私がこれ体感的に、風を感じたのがプレステとサタン戦争で、プレステが勝った、勝ちにビクトリーロード、これシェアトップいくかなって思った瞬間がスクエアの電撃参入ですよ。当時まだスクエアエニックスではないです、スクエアとエニックスが別々の会社でありました。ドラゴンクエストのエニックスと、ファイナルファンタジーのスクエアあって、スクエアが任天堂ハードにしか供給していなかったのに電撃参入、引っ下げるのは看板タイトルファイナルファンタジー、しかもカートリッジでは表せなかった CD ロムにより、そこには広大な世界が、ムービーがっていうので、まあ私は空気がそこを一番感じたかなと思いますね。デジキューブっていうね、コンビニでゲームが買えるっていうね、今ではもうダウンロードになっちゃいましたけど、コンビニでゲームソフトが普通に並んでたんですよ、ガラガラっつってでデジキューブっていうのを スクエアがサービスインして、まあそれもなくなっちゃいましたけどね、昔の話です。だからファイナルファンタジー7をリアルタイムで買った人はコンビニエンスストアで買った人だと思いますよ、ほとんどゲームショップじゃなかったんですよ。そのデジキューブを流行らせる起爆剤に持ってきたみたいな感じだったんで、リアルタイムで FF7 やってた人思い出してください。一つだけ思い出してみてください、コンビニで買いませんでしたというところがあるんですよね。でインターナショナル版、特にねファイナルファンタジー7未だに人気で、リメイクを楽しみにされてる方も多いので、それを考えるとね、何年前、ファミコンミニがちょうど出てブレイクしたあたりに、くたらぎさんがね、くたらぎさん失礼、吉田修平さんがね、こう言ってたんですよ。ファミコンミニ流行ってますけど、プレステミニ作んないですかみたいな話で、
昔のゲームをそのまま出すより手はかかりますが、作り直して出した方が僕はいいと思います。バーイ吉田修平。情報はアップデートされていきます。その時点の吉田修平さんの意見はそうだった。しかし世界は刻々と変化し、世界線は常に変動している。今はこの情報量を考えるとミニを出した方がいい。それは任天堂ハードだから売れたじゃなかった、じゃなかった。これ売れた、まあもちろん作ってる速度からするとこれが出る前から作ってるのは間違いないと思いますけれども、にしてもこれが来るということは今後サターンミニ、メガドラミニ、PC エンジンミニ、あ、メガドラミニはもう決定してるか。どうしたイーノック、イーノックが落ちてきて、イーノックも興奮してんじゃない今回やっぱり。じゃあイーノック待て、今回はプレステだ、エネミーゼロじゃない、待ってくれ待ってくれね。あと PC エンジンミニですかね、メガドラミニ決定してるしね。サターンミニ早く、はよはよ、セガさん、セガさん、パンツァードラグーン引っ下げてください。で、気になる、気になるというか、まあ形としては非常に分かりやすいやつですね。普通にプレイステーションが、ちょっと待って、あれどういった、ソニーのサイト、さっき広いっすじゃん、私しょうがないんだけど、ちょっと違うんだよ、パソコンが目の前にあるんだからパソコンで調べなさい。すごいですね。720p480p 映像出力というのもね、そもそもでもプレイステーション1の時って赤、白、黄色のテントウムシのサンバだったんで、まあもしはクワエスタンシー HDMI の世界線ではないので、まあ全然過剰スペックですよ、720出ちゃったらね。むしろ音声リニア PCM 入力 HDMI の入出力ね、 HDMI の USB 端子がマイクロ B です。ネオジオミニがタイプ C だったんですけどね。でなんと今回コントローラー2個付くそうです。2個、すごいすごい。メモリーカード挿したい、あそこはさすがに再現されないのかな。アークザラット編で喋りましたけど、メモリーカードが外部に入ることによってアークザラットが1から2にデータが引き継ぎできるっていうものすごい画期的なことを当時ねやったの。人類が初めてデータを引き継げるっていうね、ものすごいことをやったんですよ。いやこれすごいね。いやプレステ1のデザインってさ、類まれに見る美しさだよね。プレステ1ってゲーム機史上一番美しいんじゃね？どう思います？でね、プレステ1の時1年半か2年ぐらい経って一気に1万円か2万円かに値下げしたんすよ。その時に、バックパネル変わってんすよ。バックパネルが確かですよ、ちょっとあんま調べるか、ビデオ端子とかがね消えたりついたりなんですよ。値下げした時に、あの要はちょっと機能落としたみたいなのがあるんで、これねプレステのね初期型と
新潟ってもう全然違うんですよ。これですね、 SCPH1000 と SCPH3000 になるんですね。次これが、S 端子か、最初 S 端子ついてたんですよ、初期型。これはなくなっちゃいましたね、新潟になると。まあ安くなってるんですけどね。で3型が5000じゃん。で4型5500になると今度 RCA 端子もなくなっちゃいました。 AV マルチだけ、 AV マルチだけになっちゃいました。ということで、さらに SPH7000 番になると演算プロセッサー変わっちゃってるんですよね。 GTE から GTE2 になってる。だから私がリアルで起きたのが、なんかのガンダムのゲーム買ったんですよ。ガンダムシードかなんかかの、ガンダムシードだと思うんですけど、ガンダムシードの何かのゲーム買ったのね。で、あ、それプレステ2の時代だ、プレステ2の時代だ、ちょっとまたプレステ2で買ってきたんですよ。で入れたら動かないんですよ。なんでと思って調べたんですよ。たら旧式のプレステ2では動きませんって。そうだ、なんじゃプレステ2のゲーム買ってきたのに初期型プレイステーションでは動きませんって、もうわけわかんないよっていうのがあったんですけど、そうなんですよ。で割と初期型プレイステーションは、39,300円ですね。123でゲームが変わっちゃったんですけど、ビデオ端子、S 端子、外部端子、パラレル入出力、ビデオ端子とかいろいろついてたんだよね。で3000番が1995年の7月21日1年半ですね。やっぱり1年半後に29%、1万円下がったのか。ただ店では26,800円で売ってたので、ほとんどの店の実売が26,800円って書いてあるんで、まあ大体1万5000円ぐらい下がった端子なんですよね。この時に S 端子が削除されちゃったというのが私の中で結構印象的でしたね。こんな風にゲーム機を買い出したのがこのぐらいの年齢だったんで、それまでは家にあったプレイステーションじゃない、ファミコンとスーパーファミコンとかをただ遊ぶだけだったんで、自らの意思でこれが欲しいって言って、まあ、まだ自分で稼いでないから買ってもらってたわけですけど、買ってもらうにつれていろいろ調べたりっていうのが起きてきだしたのがこっからなので、まあね、厳密に言うとこの前では私も PC98 ユーザーになっちゃってるからパソコンですけど、そうなんですよ。で特にね、初期型だったんですけど、私のは排熱とかでいろいろあって、これも書いてあるんですけど、通気口が少なく長時間の稼働で熱暴走を起こすっていうね、何だったんだろうね。プレステってこう置いとくと動かないから、ひっくり返すと動くみたいな、排熱なんですよ。要は当時はようわからんかったよ、なんでひっくり返すと動くんだろうとかいろいろ思ったんですけど、今はもう知識がいろいろ蓄えられましたので、ね、いっぱいわかりますけど、だってまだプレステ1買った時自作パソコン作ったことないの。それから DOSV 持ってないからね。 Windows は 3.1 を持ってたかな、だけど使ってないからね。 Windows 3.1 なんて飾りですよ飾りです、飾りです、あんなもの。だってそれでね、何すんのって感じで、みんなまだ MSOS 使ってましたからね。なので、パソコンは持っていて、使ってプログラムもその時かなり組めてましたけど、むしろ今の方が多分組めないなんですけど、ハードウェアの知識やっぱ疎かったですね。その後自作 PC を始めるまで排熱とかいろいろ、そのマザーボードに何がくっついてて何が熱くなるとかっていうのは分からなかったので、こういう状態から、じゃあこうやってプレステが動いてんじゃん、それをひっくり返すと動くっていうのが私の中で当時は分からなかった。今は単純に排熱が良くないから、裏側に基板入ってるでしょ、ひっくり返っても動くとか、あと立てるとか横に立てるとかでやると動くっていうのは排熱の関係だったんですね。よくわかんない、なんでこれってプレステって反対にすると動くんだろうとか思いながらも、当時の人間は試行錯誤してこうやって横にしてみたり立ててみたりね、最初はまあこれで動かしてんじゃん、で動かなくなってくるとこうするんですよ。でこれも動かなくなると立ててみたり、これも動かなくなると横にしてみたりで、いろいろ試行錯誤しましたね。懐かしいですけどね。まあ熱が良くなかったんでしょうね、初期型はね。一方のサターンはね、全然そういうことなかったんですね。だからサターンって設計優秀だったんでしょうね。その代わりあそこのカートリッジのところがガバガバになってすぐラム読み込まなくなるっていうね、決定的な弱点ありましたけどね。まずサターンはボタン電池、あれは今考えると RS2324 だと思いますけど、ボタン電池入れてやってましたね。まあ本体にセーブ、一方のプレステは本体には一切セーブできない、でメモリーカードにセーブをする。
まあもうね PC 機は伝わってますから、フロッピーっていう概念で私は動いてますから大丈夫ですけど、やっぱりあれが分かりづらかったっていうのをなんとかソニーは敷居を下げたかった、フロッピーディスクって 1.2GB 1.2MB とかね、 2HD とか 2DD とか、あるんですけど、フロッピーの容量ね 1.44MB とかあるんですけど、そのメガバイトって言ったってみんな分かんないですよ。メガバイトに対して、ビットなのかバイトなのか、メガビットなのかメガバイトなのかもうみんなよく分かってない。16メガってだけ言うとすげえって言われる。確かだよ、私の記憶でストリートファイター2がスーパーファミコンに移植された時に16メガだったんですよ。メガで、だから知り合いの中に16メガだとめぐみちゃんが使ってるフロッピー16枚もいるねって言われたんですよ。いやいやいや、それ16メガビットでしょ、私の16メガバイトだから2枚で入りますみたいな。でそういうことで要はよく分かんないから、そのメモリーカードをブロックにしちゃったって、16個のブロックにして、例えば重たいゲームだと8ブロック使いますとかっていうメガバイトっていうのが分かりづらいから、ね、今だったら普通にね、あの36ギガインストールとかさ出てるでしょ、セーブデータ 26.5 メガバイトとか出てるんだけど、昔はそれがとっつきづらいだろうということでソニーが発明したあれよ、あのこれこれこれこういうこと、このお菓子あるでしょ、桜餅、こういうこれちょっとね、せちがらい平成の世の中で数減ってますけど、ね、せちがらくて数減っちゃってますけど、まあこういう感じでね、ブロック分けしたっていうアイデア商法、アイデア商法っていうか、まあアイデアだったりっていうところでね、だんだんね変わってきたんだよね。やべえな、プレステってこんなに型式あるんだもんね、ありすぎでしょ。いやー、システム11懐かしいな、ナムコの基盤なシステム、システム10とか文字ピッタンとかのやつだな。いや、あったね、いろいろあったな、いろいろあったな。いやー、なんだこれ、なんやこれ、なんやこの思い出キラー残りの15個を考えよう、みんなで考えようか、残りの15個を考える枠とかやる。まあ私とりあえず考えちゃいますね。これすごいよ、発売日見ると今では考えられない、これぞゲーム先進国だったね、プレイステーション発売日。日本、1994年12月3日。アメリカ、カナダ、1995年9月1日。なんと、半年も遅れて、アメリカ市場に行ってる。日本から半年も遅れてアメリカ市場。で、1995年9月29日。そっから1ヶ月遅れで、ようやく、ヨーロッパ。いやー、これぞゲーム先進国だったね。だって日本で出たゲームが半年後にようやく世界にばらまかれんだもん。いやー、逆になっちゃったプレステ4、プレステ4日本に入ってくるのが半年遅かった、逆になった。ちょうどこの頃ですね、東京ゲームショーなんてものがね、その前身となるものがあって、それをソニーがやってたんですよ。東京ゲームショー、明日からですけど、東京ゲームショーってもともとこのソニーがやってたイベントなんですね。なので任天堂参加したくないっていう部分があるんですよ。だけどもそうこう言ってる場合じゃないでしょ、もうソニーとね、もうセガと任天堂みんな手を結んでね、あの良い子良い子でまた輝きましょう、我々は最先端に行きましょう、もうゲームファンはまた見たい、そういうのすごいな、これ歴史肝心な。プレステの時代はもう本当に日本だってよ、ゲームは本当に。海外のゲームもね、
まあ、私指輪物語ロード・オブ・ザ・リングですか、あれの PC 機は一番を、93年ぐらいかなにやったんですけど、いやいや面白かったですけど、ファルコムさんのね神ゲーにはもう到底及ばないとかね、まあ、ウィザードリーも面白いけれどもね、面白いけれどもみたいな、まあそれトップクラスだからね、ウィザードリーとかね、そこはまあ面白いんじゃない、トップだから、その下にいっぱいブワーって名も知れぬゲームがいっぱいあるわけですから、日本のゲームはよくできてた、据え置き型としてはね、初めて累計1億台を突破した家庭用ゲーム機、それがプレイステーションです。人類の歴史上初めてゲーム専用機、据え置き型のゲーム専用機が人類史上初めて1億台が突破した歴史的ハードウェアです。人類が1000年後1億年後進化した後に教科書に書いてあります、プレイステーションが初めて1億台突破、イエス、くたらぎさん、くたらぎさん、すごいよ、嬉しい、早くやりたい。そんなわけでプレイステーションミニ、もといプレイステーションクラシック9980円税別、12月3日123です、もう一度ゲームが変わる。楽しみでございます、皆さん、皆さん楽しみにお待ちしましょう。青春ブレイカーめぐみでした。見ていただいてありがとうございます。バイバイ。